おはようございます。下郷まで来ました。下はツルンツルンです。さらに南会津日の山田の方を目指します。地質調査中。山が綺麗に見えます。はい、やっとスタート地点来ました。ここから少し道路戻ってこの斜面登っていきます。今年は多いです、雪が。はい、こちらはスプリットボードです。かっこいい。あれ、新しくしたっていうか俺が風見さんに合ってないだけか、うん、はい、スタートします。やちょっと取れるかな、うまく。こんな感じで、わかるかな、この新雪を、このね、いける。まだまだない。それは天？これは天だね。こんな感じで歩ってきます。はいはい、やって登っていきます。ひたすら登りです。これが山スキーの歩行です。トップは山スキーで、2番目は、ボードです。スプリットボードって言って、ああいう風に、スキーのように分かれて滑るときは、一つにくっつけてボードのように滑ります。先行者がいないのでひたすらラッセルです。真っ白な斜面が見えるところまで登ってきました。みんなは上着を脱いでるので、私は静かな森の中一人になりました。まあ、こんな風にね、スキーで登ってきます。ちょっと歩ってみましょうかね。こんな風にって言っても取りにくいんだけど、もうこうやって歩ってきました。はい、もうちょっと登ります。だいぶ高度が上がってきました。最近積もった雪です。30センチぐらいは積もってる気がしますね。だいぶ白い斜面も見えてきました。
さあ頑張ります。ようやく2人が追いついてきました。ああいう風にやって登ってきます。イエーイ、あとちょっと。あんな風にやって登ってきます。イエーイ、イエーイ。途中からトレースがあったから。すごい綺麗です。だいぶ上がってきました。もうちょっと頑張ります。はい、登ってきました。まだまだ先は長いです。立派な岳看板です。人が行くと大きさわかるから私先行ってやろうか。なんか先っぽがちょっと赤っぽく見える。何百年じゃない？うん。あ、飛行機雲。割と短いね。うん、あっち。うん。乾燥。冷えてく。真正面に日内ヶ岳と、日光白根、大戸沢、大戸沢岳見えます。で、この斜面を滑っていきます。あ、ちょっと重そう。
だね。引っかかってる。ちょっと重そうだな。だいぶ右に流れてったけどね。はい、この斜面を滑ってきました。最高でした。やった。久しぶりに滑ったぜ。最高です。はい。下ってくるのはあっという間です。この林間コースを滑ってきました。登るのは大変ですけど、下るのはあっという間だ。もうちょっと下りを楽しみたいと思います。このスキーで、イエーイ。親切です。親切。誰も滑ってない斜面滑ります。この斜面はいいね。ちょっとカメラを止めて滑ります。いい斜面だった。三井市だけです。え？パウダースノーです。